ティータイムを楽しくするテーブルコーディネートについてお伝えします。こんにちは。お一人様限定の紅茶教室をしています、じゅんじゅんです。例えばホテルのアフタヌーンティーとかに行った時、ものすごく華やかな気持ちになりますよね。優雅な気持ちになる。紅茶や食べ物が美味しいのはもちろんなんですけど、でもあの雰囲気とかテーブルのね様子とか、そういった一つ一つがこの優雅さを引き立ててくれると思うんですよ。でもじゃああれを家でやろうと思うと、ものすごくハードルが高く感じますよね。なので今日はちょっとしたコツで普段のティータイムをちょっと華やかにする要素をお伝えします。この動画を見てためになったなとか面白かったなと思う方は、ぜひチャンネル登録をしてください。よろしくお願いします。でね、実際にこれまでセットしてきたテーブルコーディネートを例に、こういったところを気をつけるといいよっていったポイントをお伝えしていきます。で、テーブルコーディネートのポイントは何と言っても季節感なんですよ。季節感をどう出すか、それがポイントです。で、季節感を出すポイントいくつかねテクニックがあって、例えばお花を使う。お花ってやっぱり季節を感じるじゃないですか。例えば春だとチューリップとか桜とか、ああいう季節のお花を置いてみる。夏だとグリーンっぽいもの、6月とかだとアジサイ。そして秋になって茶色っぽいものとか、ヒガンバナとかそういったものを置いてみたり、松ぼっくりを置いてみたり。そして12月クリスマスのイメージがあるから、あれ何だったっけ ?12 月のお花。ポインセチア、そうそう、ポインセチアを置いてみたりとかね。そういった季節のお花をちょっと置くだけで、この季節感が出るんですよね。とはいえ、でもね、お花を毎回買ってくるの大変じゃないですか。それはそれ楽しいんだけどね。で、その時にできるのが、二つ目がね、色。色です。食器でもいいし、クロスでもいいし、あとはね、何か使ったアイテムでもいいんだけど、そういうもので、例えば春だとピンクとか、あと元気な黄色、そういったものを置くと春っぽく見えるし、夏はグリーンだったり、海のね、青だったり。で、秋は、例えば、茶色っぽい感じだったりとか、あと、ハロウィンがあるからオレンジと黒を使ってみたり。で、12月はクリスマスなので赤とかね、緑とか使うと、それだけで季節感が出るんですよね。なので、布とかそういった色でアレンジをしてみる。そして、四つ目がですね、アイテム。それっぽいアイテムを用意する。例えば、そうだな。わかりやすいのがバレンタインだったらもうチョコをね並べるだけで2月とかバレンタイン感出るじゃないですか。とか、あとちょっとちっちゃいものとかがあると、ひな祭りのねひな人形を置いてみたりとか、あと子供向けだと、私は風船とかクラッカーとか、ああいう遊びっぽいものとか、あとなんだっけなんだっけこれ、もう出てこない。なんだっけ。ボンって押すやつ。そうだ。そうだ。でさ、ビー玉のラムネのやつなんだっけ。ラムネか。あ、そう。ラムネだったりとかね。そういうのをちょっと置くだけで、夏っぽさとか子供らしさっていうのが出るんですよね。そういうふうに、夏といえばっていうので、こう、うちわとかでもいいと思うんですけど、こう、イメージするものとか、秋だったらとか、そういうのを置いていくと、すごく季節感のあるテーブルが作れます。これあると便利だよ。っていうものがあります。それをね、お伝えしていきます。で、あ、そうそう。でね、テーブルコーディネートをするときに、ポイントが、高さ。まあ、もちろん今みたいに色とか物とかで雰囲気を出すのもね、素敵なんだけど、私がすごく大事だなって思うのが、高さを出すこと。高さがあるだけで、すんごく素敵なテーブルに変わるんですよ。例えばですよ、このティーカップがここにね、1個あるのと、こういうフルートグラスあるじゃないですか。これがね、ちょっと置かれるだけでこう高さが出るんですよ。いろいろね、こうグラスを並べたりする。なんでこういう高さのあるものを使うと便利です。そして、やっぱりこういろんなものを使おうと思うと色がね、難しいじゃないですか。色がさね。そういう時に便利なのがガラス。ガラスってこう透け感もあって透明感があるから、夏に使いがちなんだけど、意外に冬のこう冷たい感じ、
シックなシーンとした雪をイメージするようなね、ああいう雰囲気にも使えたりするし、洋風にも和風にも使えたりするんですよ。おすすめがこういうなんかちょっと高さのあるグラスの器とかがあると、ここにね、例えばなんだろう、こういうグラスを並べても可愛いし、ここにスイーツを並べても可愛いし、茶葉をちょっと飾っても可愛いし、可愛く見えるんですよ、この高さがあるだけで。普通にベターっと並べるよりも。なのでちょっとこういった高さのあるものを選ぶと、テーブルがね、華やいでよりスタイリッシュに見えるのでおすすめです。で、もう一つ使いやすい色があります。それは黒。黒があるとね、めっちゃ便利なんですよ。なんかね、割と白い器を買う人が多いんですよね。白の方が使いやすそうなイメージがあって。でもね、実は黒の方が使いやすいんですよ。これもね、黒いお皿なんですけど、例えばですよ、ちょっと野菜とかでもいいし、お漬物とかでもいいし、まあスイーツでももちろんいいんだけど、後ろが黒いだけですんごい引き出すんですよ。あ、基本ね、丸いものは四角いお皿に乗せるとかっこよくって、直線とか角があるものは丸い器に乗せるとかっこよく見えるんですね、うん、なので丸いものとか置くときはこういう四角いものを、パンとかもそうなんだけど、置くと引き締まってかっこよく見えるんですよ。器にパンを置くだけなのに、なんかね、おしゃれに見える。なので黒い器は1枚あるととっても便利です。そしてもう一つポイントが、リピートさせる。1個ドーンと置くよりも、3個とか4個とか5つ、うん、何個かね、複数個置いた方がテーブルがね、なんか閉まって見えるので、まあ何人かでするときはね、一人ずつのテーブルにセッティングするのもかっこいいんだけど、こう並べてお客さんに取ってもらうみたいな形でね、友達とか来たときにこう取ってもらうような仕組みにすると、最初のテーブルがね、引き立つのでおすすめです。で、例えばさ、さっきお花があると便利だよって言ったけど、毎回毎回お花ってそんなにね、庭があればいいんだけど、用意できない人も多いと思うんですよ。私も用意できないんですけどね。で、その時におすすめが、野菜。これ野菜で、周りをね、パセリで、で、アスパラを使ってるんだけど、でもそれはそれで可愛いし、季節感も出てね、結構野菜を使うのはおすすめです。一時チコリとか結構おしゃれで流行ってたりとかもしたけど、ああいうのを並べたりとかね。あとフランスの何だったっけな、名前出てこないよ、もう。わかんない。なので、花束とかにも野菜とか使うと可愛いんですよ。菜の花とかだとね、食べれるし、飾れるしって両方あるイメージだけど、これ豆苗なんだよね。可愛くない？豆苗にお花をちょっと出した感じ。うん。グリーンを買うより安いし、その後ね、別に食べてもいいし、すごく使えるので、そこにちょっとお花をね、足すだけで可愛いんですよ。個性も出ておすすめです。で、高さを出すってね、言ったんだけど、高さなかなか出せないこともあるので、その時は、ナプキンあるじゃないですか、ナプキン。ナプキンでこう、高さを出すのも一つだし、ろうそく、キャンドルを立てるのも一つ。いろんなキャンドルあるので、何色か持っとくと、それだけでね、色を操る、色で雰囲気を出せるので、おすすめです。で、割と丸いね、キャンドルを使う人が多いような気はするんだけど、おすすめというか使いやすいのは、四角いキャンドル。こう丸いのをトントンって置くのは、まあ可愛いんだけどね、でも四角いキャンドルを置くと、より直線がね、生きて統一感が出るので、おすすめです。バランスがね、取りやすいんですよ。なので、グラスじゃない、食器とかも四角いと、こう、並べた時に、綺麗に見えますよね。なので、四角いお皿は結構私、おすすめなんですよね。これも四角いし、うん。で、そうそう。これは割と四角で、四角いもので作ってるんですけど、そんな感じでね、重ねても、並べても、四角だと統一感出るし、きりっとね、すっきりとした形ができるので、初心者の方にはおすすめです。ここからちょっと上級編で、クリスマスって割と赤とかね、緑の色がクリスマスカラーって言われてるんだけど、赤と緑を使うと、ちょっとね、幼さが出ちゃうんですよね。なので、個人的におすすめなのは、シックな藍色、ああいう濃いブルーと雪をイメージする白。で、白がなかったら、こういうね、
ガラスでもいいんだけど、ガラスとか置くとすごくなんかね、幻想的な雰囲気のテーブルになるのでおすすめです。で、逆に元気な雰囲気にしたいっていう時は、やっぱビタミンカラーの黄色とかオレンジをドーンって使う。で、クロスで使うとやっぱりね、それだけで色をたくさん使うから、他のものはね、そんなに色を使わなくて済むし、普段の使ってる食器を並べてもいいので、食器を買うより布を買ったり、キャンドルを買う方が使い回しもできて、お値段も安かったりするので、おすすめです。で、高さ出すのにストローを使っても高さ出るし、雰囲気出すのに箱を使ったり、あとポストカードを置くとかもね、統一感を出しやすいし、高さもね、ポストカードで出せるので、テーブルコーディネート用に何か買わなきゃいけないっていうことも決してなくて、あるものを生かす。そういう頭の使い方をすると、例えばね、100円ショップであるものでもいいし、家にあるものでも並べたりとか、雰囲気を、色味を揃えるだけでね、テーブルが作れるので、特別何かを買わなきゃいけないっていうことは、私はないと思っている。でね、例えば色が欲しい時とかは、このグラスにね、色水を使って演出したりとか、あとここでも使ったんだけど、この透明のね、花瓶なんですよ。でもどうしても透明だと雰囲気出ないなと思った時に、私は黒いリボンでぐるぐるぐるーっと巻いて、黒っぽさを演出したりとか、そういう使い方もできるし、あと普段と違う使い方をする。それもおすすめです。これはなんかね、おチョコに砂糖を乗せてみたんだけど、通常ね、おチョコだったらお酒の場でしか使えないと思うんだけど、でもあれって高さあるし、小さいし可愛いじゃないですか。だから角砂糖とかちょっと乗せても雰囲気出るなと思ったので、使ってみたりとか、あとね、何使ったかな。普段と違うもの。あ、器？こういう、器じゃないの。カップだけど、グラスにフルーツ、トマトとか入れて飾っても可愛いんですよね。なので、お皿だからお皿として使わなきゃいけないとか、カップだからカップとして使わなきゃいけないってことは全然ないので、その辺の思い込みを外すと、すごく楽しいテーブルが作れるようになります。で、例えば色味がドーンときついなと思った時、テーブルクロスとか、その時はちょっとレースのものを重ねたりとか、あと私はよくやるのが和紙を重ねるだけでも、和らいだ色になるので、こう二重に重ねるのもおすすめだし、もしいらない帯とかあるんだったら、帯をね、ランナー代わりに引くだけでも、すごくね、華やかさが出るので、おすすめです。そんな風に、今あるものを並べる、なんかおままごとみたいにね、こう集めてきて並べてみる。そして足りないものを買ってみたりとか、自作するのも一つですよね。あと、意外に使えるのが、外に落ちてる松ぼっくりとか、なんかそういうものを使えたりとか、ビー玉とかもね、普段だとあんま使いようがないと思うんだけど、夏っぽさを演出するのに使えたりするので、そういう小道具みたいなものを季節ごとに持っとくと、季節感も演出できるので、使いやすいと思います。あとはね、いろいろ食器とか買うの大変なので、リボンを使うだけでも、こう、柔らかさとか可愛さも出せるので、本当に今お手元にあるもの、そういったのをうまくね、使うと、あなたらしい、あなたにしかできない雰囲気があるね、テーブルコーディネートができると思うので、なんかいろいろ並べて楽しんでみてほしいなと思います。やっちゃいけないことって、まあ、正式なね、場ではあるんだけど、普段日常的にですね、作るテーブルにはそんな決まりはないので、本当に自由に、遊んでほしい。なんかプレゼントとかも、私はこれは誕生日プレゼント用に、包装紙とか買ってもいいんだけど、なんか誕生日感を演出したくって、カレンダーを破ってね、こう、包装紙にしたりとか、めちゃくちゃなんかね、カレンダーって硬いから折りにくいんだけど、でも、誕生日感出せたかなって、普通の、包装紙より良かったかなとか思うし、なので、好きなものをまず並べてみたりとか、そういったものを使うのが、最初はいいんじゃないかなと思います。で、そういった中で少しガラス製のものを買い足してみたり、黒いお皿を足してみたり、高さのあるものを足してみたりしていくと、どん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 またね、洗練されたテーブルに変わっていくし、より演出がしやすくなるので、そういった使い方をするのはどうかなと思います。ということで、今日はテーブルコーディネートについてお伝えしました。普段、ただね、こうやって紅茶を楽しむのももちろん、嬉しいし、美味しいし、楽しい。でも、こうテーブルがね、整った感じ、より華やかなテーブルにすると、美味しさというか、楽しさが増えますよね。
で、よくなんかね、テーブルの上と頭の中ってイコールって言われていて、だから頭がすごく忙しい時、いろんなものを考える時って、テーブルの上が雑多だったりとか、部屋がね、ちょっと散らかってたりすることがあるらしいんですよ。なので、一旦ね、整理すると、で、テーブルをきれいにして、さらにコーディネートすると、より楽しいし、頭の中もスッキリしていいんじゃないかなと思います。レッスンに来られる方で、紅茶を習って一番変わったことが、部屋がきれいになったっていう人が結構多いんですよ。これまでビールを飲んでた時は、もう多少ね、机の上が散らかってても、プシューってこう、プシューって開けて飲んで、はぁーってしてたんだけど、紅茶に変わると、ちょっとテーブルきれいにしたいって変わってきて、で、このテーブルがきれいになっていくと、なんかこっちの汚れとかこっちのね、散らかりが気になって、なんか気づいたら、ティータイムの前にね、5分とか10分だよ、そんな短い時間なんだけど、掃除して整えてから紅茶を飲むように変わった。そしたら気づいたら部屋がめっちゃ綺麗とかっていう人が本当に多いんですよ。だから、ああ、紅茶飲むだけで部屋って綺麗になるんだねっていう人が結構多いんですよ。もちろんね、こう、華やいだこういうテーブルを作るのも一つなんですけど、一旦何もない状態、綺麗にした状態で紅茶を飲むだけでも、いつもと違うティータイムに変わると思うので、そういった場を作るための紅茶の使い方もおすすめです。ということで、今日は普段のティータイムをより楽しくするテーブルコーディネートについてお伝えしました。今日はここまでです。じゃあねー。